で9レース1着になりました岐阜の山口選手です。1着おめでとうございます。ありがとうございます。前中段からになりましたけども、作戦はどういった作戦でしょうか。できれば前が欲しかったんですけど、あの正木さんにしゃくられたんで、まあ取れた位置からっていう感じでした。吉田選手が切ったところをガラス選手が叩いて先行になったところを藤井選手が行ったと思いますけども、あそこ、まあ、中田選手との接触もあったかなと思いますけども、どうでしたか。結構ずっと踏み合ってたんで無理していかなくてもと思って見てたんですけど、まあ、多分優吾さんは行っちゃうんだろうなと思ってたんで、本当に連結外さないようにだけ気をつけてました。そのまま4番手に入ってからというのはどういう感じでしたか。まあ、余裕はあったんで、まあ、一番いいのはやっぱ2コーナーで北剛さんの前に仕掛けられたら理想でしたけど、まあ、コースの空き具合とかもしっかり、あの見えてたんで、レースの中で冷静さはあったかなと思います。で最後はそのしっかりと判断して踏んで伸びたっていうのは、ご自身は足の状態はどうでしょうか。ちょっと走る前あんまり状態微妙かなと思ったんですけど、まあ、あれぐらいの距離だったら、うん、あんまり関係なかったかなって感じです。前回から自転車も変えて上向き状態にはあるっていう感じですか。そうですね、ちょっと調整で失敗したかなって感じなんで、まあちょっとケアするなりいろいろ考えて今日また過ごします。前回の取り出は脇本さんについたと思いますけど、また刺激は入ったっていう感じでしょうか。そうですね、その前からのちょっと脇本さんとか寺崎さんと一緒に練習させてもらう機会があったんで、ちょっとスピードの違いっていうのを本当に感じたんで、ちょっとそこから自分自身もスピードが上がったような感じもするんで、はい、状態は上がってきてるかなと思います。予選やっぱ基本的に2着条件ということで、まあ、厳しい条件をクリアしてるってことですけども、この後準決勝、その後に向けての意気込みをよろしくお願いします。差はないと過去2回も優出できてるんで、ちょっと相性の良さも生かして決勝目指して頑張ります。応援お願いします。